こんにちは、料理教室のボンちゃんです。今日はサイリウムを使った低糖質なしっとりチョコレート蒸しパンをご紹介したいと思います。料理教室のボンちゃんはダイエットチャンネルというわけではないんですけれども、どうせ食べるなら低カロリーで体にいい栄養素をたくさん摂りたいという趣旨のもと、そういったレシピが多くなっています。今日のレシピも食物繊維、ポリフェノール、タンパク質がたっぷり摂れて砂糖不使用な体に優しいレシピとなっています。では早速作っていきたいと思います。まず材料のご紹介です。ダイエッターの方におなじみのラカント、そしてチョコレート効果、もちろん普通のチョコレートを使ってもらっても大丈夫です。豆乳、こちらは牛乳でも大丈夫です。卵、おからパウダー、ベーキングパウダー、ココア、あと油です。以上です。今日はこちらの入れ物を使っていきます。 300ml で少し小さめなんですけれども、深く使った方がふわふわ感が出て蒸しパンっぽくなるので、小さめの器がおすすめです。できるだけこういった感じのものを使ってください。 300ml あれば大丈夫です。クッキングシートを引いていきます。型に合わせております。クッキングペーパーはなくても作れるんですけれども、出来上がった時にこれがあると綺麗に剥がせるし楽ちんなのでおすすめです。四つ角に切り込みを入れます。型に入れていきます。綺麗に入りました。まずチョコレートを袋の上からで大丈夫なので、適当な大きさに割っておきます。豆乳と卵と油を混ぜ合わせます。ボウルにおからパウダー、ラカント、こちらはお好みのお砂糖で大丈夫です。甘さはとっても控えめにしていますので、甘いのがお好きな方は増やしてください。ココア、ココアも結構たっぷりと入ります。ポリフェノールもたっぷり取れます。ベーキングパウダー、サイリウム、混ぜます。豆乳、卵を加えます。混ぜます。チョコレートを加えます。容器に移します。時間を置いてしまうとサイリウムが水分を吸って固くなってくるので、柔らかいうちに器に移して加熱してください。レンジで4分加熱していきます。加熱し終わりました。では出していきます。ほわほわです。割ってみたいと思います。ふわもちです。レンジで作る蒸しパンって結構パサつきがちなんですけれども、さすがサイリウムの力、しっとりと水分を保持しています。ココアが多めに入っていて、お砂糖が少なめなので、ほろ苦い大人の味です。とっても美味しいです。今日は甘さを抑えてカカオ 86% のチョコレートを入れてますので、大人級の大人の味です。甘いのが好きな方はお砂糖をもっと増やしてください。苦いのが苦手な方はココアを減らしてください。入れるチョコレートによっても変わってきます。お好みの甘さで作ってみてください。今回はおからパウダーを使いました。また何か使ってほしい食材などありましたら、ぜひコメントにお願いします。料理をもっと楽しくする、ダイエット中の方でも楽しく料理ができてストレスなく生活が送れますように応援しています。よかったらチャンネル登録といいねボタンをよろしくお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。